どうもこんにちは、ダルと申します。今日もよろしくお願いします。ドラゴンクエスト10眠れる勇者と導きの盟友初見時、今日プレイ始めていきたいと思います。さて、ではエテーネの村戻っていきましょう。前回ね、幸子からの、手紙を受け取り、幸子の思いも、全て知ったところで終わりましたよね。さあ、ここすげえな。何これ、ちょっと探索だけする。なんか宝箱とかありそうだしね。めちゃくちゃ敵いるやん。何こいつ、え、いけるこれ上。なんかいけなさそうじゃない。あ、この上からいけってことか。洞窟へ進む道、飛び降りると洞窟へ進む道、飛び降りると、飛び降りると、どういうこと。はにゃ、ん、あ、ここか。わかりづらわかりづれ。ちょっと何があるか見てみようかね。ここはずっと雨が降ってんのかな。おお、こっち行ってみるか。何の洞窟なんだろうねこれ。なんかアイテムがもらえたりとかすんのかな。はいはい。結構なんかいろんなとこ行けるんだねこれ。あ、宝箱。あ、いけないいけないいけない。これはじゃあこっち側から行く説。あれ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 、飛び降りれる。一旦こっち行ってみるか。はい、うん、宝箱か。あ、これ宝箱じゃないんだこれ。何じゃ、偽の宝箱。これは宝箱あるか。魔獣の角、錬金術で使えるようなものがあるのかな。あー、でこっちからこれ降りれるみたいな。なるほどね。もう一回行くか。逆側の道あったよな。そうだよね。こっちから行ってみましょう。何かある。妖精の面がでかい。でこっちから行くと宝箱。はい、弓か。これ卵だよなきっと。はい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 。あー、これ一回降りるか。じゃあよし、精霊石。マジかい。もう一回降りて、もう一つのルートがあるはずなんでそっち行きましょう。あれ、でもさっきの場所ってどうやって行くんだ。宝箱、次こっちが行くか。うん、なるほど。うん、ビッグサボテン、すっげえ狭いなこの道。落ちたら終わりだぞ。ん？これは？これは落ちれないと。え？はい、入る。おお、宝箱。エルフの飲み薬。うわ、待って！隠し通路すぎんか、それは。隠しすぎじゃない？なんか絶対いいアイテムでしょ。あ、何やねん。あれ？じゃあさ。あの宝箱はどうやって手に入れんの。
一旦全部見たけど、あと1個だけ取れてないんだよね。シャークスキンとかさ、虹色のオーブとかだったら絶対欲しいからな。どうやって行くんだろうね。なんか今のところどうやって行けばいいか分かんないというか、ここね。え？ここ降りてすぐそこ？いや、ないのよ。ここだよな。ん？え？どうやって行くの？そこに。無理やん。いや、まただよ。あ、ここから出てこいってな。ん？ちげえよな。だってここ。はぁ？え、結構無茶なことしてる？え？あんなないよな。あ、下？下があるぞ、なんか。ここか？オッケー、手に入った。やったぜ。嬉しい。にんまりしちゃった、にんまり。オッケー、じゃあ行きますか。で、亀様をペガサスに戻しましょう。お兄ちゃん、輝く天使の花と錬金釜をあげたから僕の役目全部終わったっぽっけ。僕、暇にしてくれてありがとう。その、はい、スキルアップパネル金、やったぜ。これも嬉しいね。はい。ん？ああ、これで一つのセットになってんだな。なるほど。似てるな、夫婦。この花ちゃんマークはだってあれだもんな、絶対。幸子の。なんかもらったんだよな、俺、幸子の。頭の防具を。それがどこにあるかわかんない。お、天使の花ですね。フィン。よし、じゃあ亀様のとこ行きますか。亀様の場所ってどこだっけ。ここか。ここだな。こんなとこあったんだね。さあ、ペガサスに戻ってくれ亀様。お帰りなさい。おお、クローズさん。どうやら天使の花を手に入れることができたようですね。おお、なんという輝きでしょう。ただの天使の花ではないようですね。それならばきっと。さあ、早く天使の花を亀様に。おお、すげえ。神様だったと思えない。きた。エテーネの民よ。はい。あ、この人の声だったのか。この声はゼルドラドと戦った時の。この声はみんな聞こえてたやつだな。私は天魔ファルシオ。勇者とその盟友であるあなた方をこれまでずっと見守り続けてきました。
力を失った亀様の姿ではアンルシアが偽りの世界に落ちるのを防ぐことができず、あなたの魂を仮の体に導くことしかできませんでした。本当に苦労をかけてしまいました。申し訳なく思います。こうして真の姿を取り戻し、あなた方と直接まみえる時をとても楽しみにしていたのですよ。あなたとあなたの姉のおかげで私は真の姿を取り戻すことができたのです。皆さんには本当に感謝しています。あの日焼き尽くされたはずの天使の花を彼女はその生涯をかけて復活させてくれたのですね。あなたも真の姿に戻る時です。お、誰だ。私が預かっていた体を返しましょう。ありがとうございます、亀様。マジで。私のことを覚えていますか。覚えてるよ。名前は覚えてないけど。亀様の巫女、真偽だ。アバの魔王真偽です。お前だったのかよ。久しぶりと言っていいものか。いや、久しぶりだろ。マジで。これまで黙っていてすみません。クローズというのはあなたと同じく生き返しを受けた私のもう一つの姿。あなたも生き返し受けたんだね。それによって私も数奇な運命を背負うことになりました。エテーネの村を救うため旅立った私たち3人はそれぞれに大きな使命を授かったのです。全てが終わっていつかまたあの時のように3人で笑い合える日が来るといいですね。体は返していただきましたが、私にはクローズとしてやらねばならないことがあるのです。私の使命は今はまだ語ることはできません。あなたは大魔王討伐の使命を勇者と共に果たしてください。時は満ちました。勇者よ、今こそ大魔王と戦うために私の力を存分にお使いなさい。ありがとうございます、天魔ファルシオ様。ここまで来られたのはみんなのおかげ。トーマ兄様やミルトさん、みんなの思いを背負ってここまで来た。いえ、みんなの思いのおかげでここまで来られた。みんな、あと少し、あともう少しだけ私に力を貸して。さあ、ねじれたる異形の大地へと変わってしまったソーラリア峡谷へ、大魔王の居城へと向かいましょう。もう終わりじゃんこれ。うわあ、マジか。ちょっと待って、このパートで行くのちょっともったいないんだよな、正直。今日ここで終わろうと思ってたから。はあ、マジかい、マジかい。どうすっかな、ちょっと錬金するじゃあ、今。錬金釜で、ちょっと防具整えるか。すっげえ。
一個も持ってないけどね。一個持ってないじゃん。素材を作る。おー、11個作れんだな、じゃあ。とりあえず5個作るか。はい。やったぜー。マデュライトも作れるんだね。使うもの。妖精の霊薬、めっちゃいいな。一個も持ってない。マジ、妖精の霊薬ってなんだ？よし。これで、やっと、作れるんすよ。シャークスキンがね、あるからさ。武器。三つ葉のさ、ライトニングソード。どうしよう。武器はいいと思う。防具なんだよな、正直。やりたいの。バカデカ盾。これをアンルシアにつけさせてあげたい。万年雪。あ、作れるんだ。本当に作れるんだ。すっげえ。へえ。これ作りたいな。兜っていうか、これな。ここらへん。やっぱアンルシアには鎧なのかな。ちょっと全員分作ってあげたいんだよな。ちょっと三つ尾の装備をどうすっか。これなんだよな、これ。三つ尾これが強いらしいから。うわー、すげーいるぞこれ。3、4、9、全然足りなくね、これ。オーブいけるかな。フーラーはもう完璧なのよ。フーラーは完璧で、あー、どうしよう。アンルシア、ちょっと待って。ラグアス、めちゃくちゃ上がるな。ラグアス、ラグアスって鎧の方がいいのか、ローブの方がいいのかな。あー、鎧なんだ。って、アンルシアもこのローブの方がいいよ、絶対。絶対その方がいい。ラグアスにも作ってあげるとして、ラグアスもこれにするんだ、強くね。で、三つ尾もちょっと一回盾作るか。アンルシア、どうすっかな。いや、それよりまず兜だな。兜作ってあげるか、これ。はい、火力は。いやー、楽しいね。ちょっと必殺チャージ、マジか。ここできたか。ギリギリまでね、ギリギリまでいっちゃうと確定で。あー、ちょっといいじゃん。ギリギリまで行きたい。うわー、やっちゃった。やっちゃったぜ。で、これで超4連射すると、うわー、もったいないことしちゃったな。ギリギリまで行かそうとしちゃったら、これプラス2かな、プラス2かな、これな。なかなか出来のいい、はい、外科のヘルム。よし。で、アンルシア OK でしょ。三つを先作っちゃうか。三つを先作っちゃおうかな。これ。はい。妖精の面下もたくさんありますからね。変えるからさ。火力を上げる。4連撃。もうバチバチにして、最後、魔王戦行きたいんで、もう最後だよな、きっとこれ。
レベルどうする？ 90 くらいまで上げとく？またね、言われちゃうんだけど、レベル上げすぎだろっつって。じゃあでも楽しいじゃん、ああいう稼ぎ作業がさ。めちゃくちゃ好きなんだよ俺、稼ぎ作業。お、危ねえ。さっさと。あー無理か、狙い撃ち。まあいいか、これ多分プラス3だろうな、これ。よーし、極重の帽子。三つ尾はとりあえずこれで揃えましょう。はい、ローブ、ローブ、ローブなのか、服か。あ、相手の服。あー、いや違うな、普通にこれか。これ1個下がっちゃうんだけど多分大丈夫だよな。火力ある、簡単簡単。うわー楽しい。楽しい、こういうの。もうドラクエの醍醐味じゃない？防具作って最強にするっていうね。よし、じゃあ叩いていきますか、このまんま。ほい、待って、必殺チャージ来ねえんだけど、頼むて。必殺チャージ来てくれ。あ、来たー。来たー。よで撃って、まあこんだけで OK かな。ヘパイトスの炎、はい、4連撃ち、はいはいはい。超簡単。三つ尾最強じゃん。イエーイ、極重のケープ。アクセサリーもなんかなかなかいいのつけてるから大丈夫じゃないかなと思うんだけどね。え、作成者待てませんって言われちゃった。よし、じゃあ変えますか。いつを強いんだけどね、これも。守備力、おお、めっちゃ上がる。あー、素早さ、まあ素早さ別に下がってもいいのよ正直。呪いガード、え、倍キルと覚えるの強っ。いいんですかそんな効果。うわ、ちょっとねこれめっちゃ楽しみだわ。普通に竜のお守り、この辺も。あー、これ捨てたか、これ捨てるか。はい、いいよ、いらないよもう。ゴシックコ、うん、いらんか、使わんわやな。あ、いいよいいよ。はい、あ、消えないんだ。よしで、じゃあアンルシア、外貨の装備も全部プラス3にしておきたいな。武器も作っとってもええのかもしれんな。よし、じゃああと下だけ作るか、三つ尾な。うわマジ楽しいよ本当に。極重だよな、これだよな、これで合ってるよな。はい、火力上げ、4連撃、いい感じに。おお、これズボンむずいんだよなマジで。もしかしたら上行った方がよかったかもしんないけど。3倍打ち、おりゃ強い、ぐ、おお、普通に叩くか。じゃあ、怖え怖え、頼む、必殺来い、必殺、必殺来てくれ、必殺。
うわ、ちょっと怖えけど、会心出てくれたら嬉しい。うわ、危ねえ。必殺怖い、必殺。え、来ないの？やべ、来ねえ。やべ、来ねえ。あ、来たはい、よ、確定です。これはですね、この乱れ打ちというものをやるんですよ。確か。違う。狙い打ちじゃん。乱れ打ちだな。いけ！そっちかー、違う。乱れ打ちじゃなかったな。乱れ打ちか、あー、もったいないことしたかも、しかしたら。いや、まあでも狙い打ちができるんで。おお、ナイス。OK。これプラス3でしょ。さすがに。OK、OK。てててて。よし。三つを完璧。武器をちょっとどうするかだけど、まあ、作ってあげても良さげ。うわ、楽しすぎる、マジで。おーし、410。強くないか。あ、でも、アンルシアのが、守備力あるんだ。へえ。それは知れませんでしたと。で、マイコーで作れちゃうんだよね、これで。OK。やった！ちょっと待って。あ、かわいい！いいじゃん、いいじゃん。よし、じゃあ次、次、次。次、次行っちゃおう。ちょっとね、うわー、これ楽しすぎる。どうしよう、次ラグアスの前にフーラも行って、あ、ラグアス、あ、あれだ、次はこれダストン揃えていきますか。はい、もうお金なんてクソほどありますからね。全員分ちゃんとした装備にしておきたいから、あ、ダストン盾も作ってあげたいんだよな。ダストンだって加入してからずっと同じ盾使ってるからね。OK、 ナイスです。こっから叩いていくか、普通に。ナイス、でかい。お、いいね。これ会心出なかったら、あー、オッケーオッケーオッケー。必殺4連打ち、はい、神、ナイスです。ちょっとダストの盾作ってあげるか、今。マギシメット、これかわいいよね、これな。でんでん、ボール、縦、大盾は確か使えない。これな。どっちがいいかだよな。こっちにするか。ね。能力、能力、未能力。呪いガード。戦闘時15秒、聖者の守り。こっちにするか。え？大きな骨3つ。マジ？じゃあダメだ、こっちにしよう。三日神の盾、あ、まあいいか、聖者の盾作ってあげるか。うん、え、このレシピは一発仕上げて作ることができます。いや、普通に作るよ。そんなね、横着はしませんと。はい、はい、集中力半分。今回ここまでにするか。で、残りは裏で、もうみんな最強にしてくると。毎回ね、コメントくれるのはちょっとね、コメントくれるのはちょっともう申し訳ないんだけど。ねえ。
毎回頑張ってコメントくれるのちょっと嬉しいんだけどさ、やっぱ俺楽しいのよ、稼ぎ作業がさ好きだから、ちょっとそれだけやらせてもらって。待って、来ない、あ、来たー。やっぱ好きなんよ俺。超で、はい、よし。まあ、これラガースにつけてあげてもいいかもね。で、ラガースの聖女の盾を、ダストにつけさせてあげてもいいかもね。でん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 、よーし。ラグアス、あ、3なんだ。じゃあダストにつけさせてあげよう。小僧ばっくらだよ、だってずっと。かわいそうじゃない、めっちゃ。しかもノーブル装備だし。守備力ペラペラじゃん。410、500、300、よし、じゃあ今回ここまでにして、次回、魔王の、ところに行くので、それまでに全員レベル90台に上げておきたいと思います。まあ多分ね、なんかまた言われると思うんだけど、気にせずね、僕は僕のスタイルで、ゲーム実況やっていきたいと思います。ではご視聴ありがとうございました。次の動画でまたお会いしましょう。